よし、続きをやりましょう。で、アイテムボックス製じゃないから、もうインクリボンはここに置いといちゃっていいんだよな、多分。床にポイ捨てしとこう。で、前回手に入れたパネルオープナーというアイテムを使って、先に進むんだな。じゃあそこまで戻るけど、やっぱ操作キャラはレベッカにしといた方がいい気がすんな。二人一緒の時はレベッカで行こう。いやほら、レベッカの方が死にやすいからさ、自分が操作してない時に勝手に死なれんのがちょっと怖いんだよね。で、レベッカ操作してればさ、ちょっと危なくなってもビリーを盾にすればいいわけでしょビリーの方が頑丈だからさ、そういう感じ。いるー、いるやんけ、頼むビリーこうやってスッとビリーの後ろに行けばさ、今食らった、もしかして。あ、びっくりした。早速じゃん。ちょっとダメージ受けてんな。あれ、ダメージ受けてんのは前回からだっけ。ちょっとビリー頼むわ。やった、うん、あーやった。生きてるおい、やめてくれよ、最初からもう。そうだな。あ、でもそっか。自分の操作キャラが先頭を歩くから、そういう危険もあんのか。いきなり敵に遭遇するっていう。このゲームのカメラワーク的にな。じゃあ結局どっちにも危険はあるね。操作キャラも、非操作キャラも。で、ここだな。パネルオープナーを使う場所。これを使って、床のハッチみたいなのを開ける。これなんか地下室的なのがあるってこと？列車なのに床下に降りますか？うわ、狭っ！ああ、なるほどなるほど。地下室というよりも、そういうことか。これで隣の、一気に、うわ、犬犬犬！犬強い！ああ、ビリー突っ立ってんじゃねえぞ！お前も撃て、ああ、死ぬ！おめえ何やってんだ。ああ、なんか俺すげえ床打ってる。やった？ああ、倒したらしい。BGM がやんだら安心だよな。やべえやべえやべえ。結構食らっちゃってるかもしれない。次にハーブとか拾ったら。あ、生ハーブ一応持ってんな、ビリーが。どうしようかな、食っとこうかな。あ、結局操作キャラの方が危ないのか。あ、救急スプレー助かる。どっちの方が危険度高いんだろうね。で、これなんか、お、ポリタンク。なんだ、灯油でも汲む場面があんのか。ゾンビ燃やすって要素はないはずだけどね。ワンと違って。ロックを外した。うん。これで内側から鍵を開けたので、もう床下から行かなくても、この部屋に来れるんだよな。あ、ショットガンの弾。こうなるとなんか二人の間でアイテムのやりくりをしないといけないね。これはまあ便利だけど面倒なとこでもあるな。え、受け渡す数を選んでください。うん、とりあえずポリタンク。ポリタンク個数なんだ。ポリタンク3つ、じゃあビリーに持ってもらって、救急スプレー手に入れたから生ハーブは使っちゃおう。パクチーうめえ。てかこれも、うん、1つ持ってて、救急スプレー、ビリー。いや、2人いると便利だな、こういうの、やっぱり。で、そこにもなんかあるな。ゴールドリングを取りますか。あ、これカバンに使うんじゃねえの。なんかカバンにさ、車掌のカバン今持ってきてねえんだよな、結局あれ。そう、あ、いや持ってきてるわすいませんでした。なんか、あ、これもぴったりじゃん。何か丸いものをはめるような穴が2つ開いている。これ組み合わせでいいのかな。組み合わせでリングと合わせる。あ、はまったぜ。これと似たようなのをもう一つ手に入れればいいんだな。
よし、じゃあ先に進もう。ここは通れる。あともう一つ手に入れれば開くんだけども。うお、外外か、え、なんか武器かこれ。あ、フックショットか、普通の銃じゃなくて。びっくりした、マシンガン的なもんかと思ったわ。なんで列車の後ろにマシンガン固定されてんだよって思ったけど。使用時にはリリースレバーでロックを解除してください。これ取れないの？取れないのか今。うん、他になんかないのか。あ、このパネルでロック、あ、手動ブレーキ装置がある。磁気カードで操作できそうだ。磁気カードね。で、これはフックショットのロックを外すリリースレバーだ。レバーを下げますか。あ、もちろん。あ、でもこれ吹っ飛んでいかないよね。あ、よかったよかった。オンビン、え、ああ、ちょっと待って、右スティックでこうやって、ビリーの方を操作させて、そういうことか。レベッカがレバーを下げたら、すぐにビリーに切り替えて、取る。わー、なるほど、2人の組み合わせ、こういうとこにも使わせてくるんだな。これを取るには2ブロック必要です。あー、ショットガンと同じか。ややこしいことは増えたね。え、じゃあまた、ちょっと待って、今交換できる状態にないのか。2人の距離がちょっと離れちゃったから。よし、レベッカに救急スプレーを1個持ってもらって、取れました。アイテムいっぱいになっちゃったけどね。じゃあ次はこれ、ん？フックショット取扱説明書。このフックショットは特殊編成車両の整備時など屋根の点検が困難である場合のみ使用が許可されています。あ、ちゃんと正式な列車の備品なんだね。使用後は必ず元の位置に戻すようにしてください。使用の手順、使用場所について。3両目1階後部ドア脇の小窓外にはしごが設置されています。あ、あれか、なんか1階調べ、窓調べて高いところにはしごがあった場所、あそこで使うのか。このはしごの高い位置にフックがかかるように射出してください。ワイヤーの巻き取りと上昇。あー、すげえ、そんな馬力あんのこのフックショット。人一人の体重を持ち上げるってすごいな。うん、リールを作動させて体を持ち上げます。このフックショットは一人用です。80キロ以上の荷重は破損の恐れがあります。あー、レベッカだな。レベッカしか行けねえってことだ。体重ありそうだもんな、ビリーは。またレベッカだけが危険な目に遭うのか。ビリーの方が戦闘力高いのに。なんか二人分断されるの心細いな。じゃあ一旦あそこまで戻ろうか。あれ？ちょ、あれ？あいつついてきてねえんだけど。おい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 、あれだな、あ、そうだそうだ、さっき右スティックで分断させたから、この単独行動のとこをまた共同捜索に戻さなきゃいけないんだ。あー、なるほどな。あー、ちょっとごめんね、慣れないうちはこういうことが結構あるかもしんない。二人の間でのごちゃごちゃが。でもこれが楽しいとこでもあるよな、多分このゲームの。よし、じゃあフックショット使う場所まで移動しましょう。はい、そんなこともあんの。ちょっとビリー大丈夫、おい、そんなとこでチンタラリロードしてんじゃねえよ。まだ生きてた。あ、よかった。こいつすげえとこでチンタラリロードしてたな今。で、これ、え、ワイン？これ取る必要ある？このままではアイテムを持てません。まあ、救急スプレー今2つあるからもう1個置いちゃってもいいかな。
床にポイ捨てして、空き瓶か。あ、これ取る必要あんの？何に使うんだろう。いや、一回通った場所も安心できないな。相変わらず中に何か入れれば武器として使えそうだが、あ、火炎瓶みたいにするってこと？なんかそういうことかな。このさ、パーソナルってアイテムがさ、レベッカの場合は薬箱だけど、ライターなんだよね、ビリーは。これをなんかうまく使って火炎瓶作れたりすんのかな。オイルが切れてるようだ。使えねえ。これだけでは役に立たない。あー、なるほど。それでなんかポリタンク使ってどっかからオイル汲むのかな。てか気づけばもう残りの弾少ないな、だいぶ。やべえ、ビリー20発しか持ってねえ弾。あ、でもレベッカの方が弾はいっぱい持ってるか。いや、前回サソリ相手に俺すげえ無駄打ちしたもんね。あれ、改めて動画編集してる時に自分で見てみたら、えげつない量無駄打ちしてたもんね。死んだ後。死んだ描写が分かりづらくてさ、サソリの。手止めたら殺されるって思って。ちょっとハンドガンの弾の残量も怖くなってきたぞ。早くも。で、ここだね、フックショット使うのは。じゃあ、あ、レベッカが持たないとダメか。じゃあ、フックショット。またその辺ちょっとややこしくなっちゃうね。空き瓶もなんか個数なんだな。3つ。3つ持ってるけど。え、ちょっと待って。また救急スプレー一旦置いちゃおう。回収しようと思えば回収できるし。で、チェンジ！フックショットをレベッカに持たせて、使う。お、ちゃんと使えたっぽいな。はいはいはい。で、今はレベッカ一人しか上に上がれないわけだけど、さすがにこんなとこには敵いないよな。で、ちょっと待ってね。なんかさ、大丈夫だよな、ここ安全だよな。なんかその相棒が一人の時も襲われる可能性あるみたいな、あの最初のチュートリアルで見たんだよね。だから相棒放置すんならちゃんと安全な場所で放置しないと危険だから、まあ、とりあえず今は大丈夫かな。ビリー、ん、何この穴を調べんのか。裂け目の下に客室があるようだ。あ、なるほど。裂け目から飛び降りますか。オッケー。確か、え、先手必勝よ。近い。よっしゃ、やったか。やったな。ふぅ、弾が残りわずかになっていく。今一発また外したっぽいな。うわ、このままでアイテムを持てません。フックショットもう使わないんじゃないの？どうなんだ？また使うことってあるかな？あると思います？誰に言ってんだ？置いとこう。ここには置けない。そんなことあんの？いや、戻るときにまた使うのかな、じゃあフックショット。え、置くもんないぞ。ショットガンの弾ぐらいしか。ここには置けない。あ、ここ物を置ける場所じゃないの？あ、置けるわ。フックショット置きますか。はい。だってここってさ、あ、なんか、扉ここ開けらんないのか。内側からなら開くとかそういうのじゃないの？まだろくに調べてないのになんかイベント起きちゃったんだけど。ちょっと待ってよ、今の部屋ちゃんと調べてねえんだよ。ああ、やっぱりこの卵から生まれるんだ、あいつら。ビリー、助けに来て、ビリー。あ、あれ、あ、別に部屋から出たわけじゃないんだ。もう部屋から出んの怖くなっちゃったじゃん。ジュエルボックスを取りますか。はい、とりあえず調べられるもんは調べてから外に出よう。ナイフを取りますか。ナイフ、
取る必要あんのかな。ナイフビリーが持ってるもんね。同じようなナイフだよな、あれビリーが持ってんのも。とりあえずジュエルボックスを調べてみよう。これ開くでしょ。宝飾品を入れるケースのようだ。開けますか。もちろん。あ、見つけた。シルバーリングを取りました。は早速組み合わせちゃおう。これで開くでしょ。調べるでいいのかな。鍵は外れているようだ。開けますか。カードキー、中に何か入っている。ブルーカードキーを取りました。あのカバンにこれだけ入ってたの。セキュリティシステム、車掌のカードキーだな。ブルーカードキーってことは他にもあんだな、カードキーの種類が。この感じだと戦闘車両の電子ロックを解除することができるカードキーだ。そもそも今2人は戦闘車両を目指してたんだもんね。急に列車が動き始めたから戦闘車両に行ってみよう、誰かいるかもしれないと、そういうことだったわけだ。これで一応進むね。ちょっと待って、今さっきの変なムービーあったからさ、こっから出たら何かが起こるってことでいいんだよな多分。ちょっとビリー無事？ビリーに上行ってもらおうか一回。この上のはずだもんね。あ、でもビリーの方が持ってるハンドガンの弾少な、うん、あー、いるいるいる、あー、いるいる、いっぱいいる、いっぱいいる、ちょちょちょ、レベッカー助けて。あれ、この部屋でいいんだっけ。これで二人合流できた？あ、合流できた、よかった。とりあえずじゃあ一緒に行動するようにしておこう。この辺またややこしいよな操作が。で、あ、ごめんね、ちょっとアイテムの確認させて。フックショットってもう持ってく必要ないのかな。もう使う場所ないよね普通に考えたら。持ってくことできなくもないけど、アイテム欄的に。でも無理して持っていく必要もないって感じだな。じゃあ行こうか。結局レベッカ操作で行くことになっちゃってるけど。で、こいつ、足元のこいつだ、気にしなくていいのかな。急に攻撃してきたりしないよね。で、ここは、入ったことない場所？あ、いや、違うわ。ここ、入ったことある。ショットガン置いた場所じゃない。あ、ショットガンの場所だ。そっか、ここに繋がってたんだ。なんか前は、そうだそうだ、卵が邪魔して通れなかった場所を、通れるようになったってことだね。卵が孵化したから。それは喜んでいいことなのかどうかわかんないけど、じゃあこの辺の卵とかは気にしないで、とにかく今は先に進んでいいのかな。どうだろうね、ショットガンの弾持ってっから、猟銃持ちたいような気もするんだけど、ナイフ2人で持ってる必要ないから、ナイフ置いてっちゃおうか、とりあえず。ナイフいらねえわ。どっちかが持ってればそれで十分でしょ。ナイフなんて。はい！違います！違います！猟銃拾わせて！あ、取れた取れた。よし。猟銃とさっきショットガンの弾も拾ったので、強敵みたいなのが現れたら、まあ迷わず使おう。普通のゾンビには別に必要ないと思うけど。じゃあ戦闘車両を再び目指すってことでいいのね。よし。あれ、こっちで合ってる？戦闘車両方面って合ってんのか。で、エドワードの様子は変わりないかな。体中を食いちぎられてる、かわいそうに。後で弔ってやるからな。で、この車掌室の先のここを、カードキーで開けられるようになったわけだ。よし、この先何があるかは
未知だもんな。もうこのカードは必要ないようだ。捨てますか。はい、行くぜビリー。なんかそろそろまた、ん、こちらデルタチーム、こちらデルタチーム、列車は確保しました。どうぞ。了解で、うわっ、こんなことありえない。ウェスカーかお前。なぜ T ウイルスが漏れたんだ。え、研究所のある洋館と列車とは3マイルも離れてるっていうのに。もう漏れてるの。喋りすぎだ。そんなことよりこの事実が漏れたら破滅だぞ。列車を始末するんだ。完璧にな。引き込み線までの時間はどれぐらいだ。ウェスカー、あと10分。なるほどな。どうした。うわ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 、これはウェスカーたちにとっても想定外なんだ。ウェスカーは研究所の人間だけどさ、アンブレラのだ、アンブレラとは違う別の勢力が存在するってことだよね。ちょっと待って、ちゃんとリロードできてるよな。 OK、 進むぞ。レベッカたち、ウェスカーたちで、さらに第三勢力。うわこいつ絶対、いやこれ今のやつらか。デルタチームのやつら。列車の速度は増す一方だ。いやそこじゃねえんだわ。床の死体についてコメント求めてんだわ。列車の速度じゃなくてさ、いや なんかもうちょっと気にしようよレベッカ。列車の乗客じゃないでしょ明らかに。この死体は機関部が破壊されている。修理は不可能だ。ここはもう先に進むしかないのか。ああ行こうか。いやなんかもうちょっとあるだろう。っていうかなんかこいつらの死体から弾薬とかさないのか。あって欲しかったな。じゃあ行こうぜビリー。もうだいぶ戦闘車両に近づいてきたんじゃないの。何両編成なのかわかんないけど。あ、着いたのか。先頭に2人が。誰もいねえじゃん。で今列車を止めようとしてるのか。なるほど、列車を止めるぞ。え、俺がなんかすんの。そういうのはムービーで勝手にやってくれるんじゃないの。ブレーキ操作マニュアル。ブレーキ制御装置の使用について、ブレーキ制御装置を使用するためには以下の3つの操作が必要です。レベル1、装置の起動。ブレーキ制御装置は車内の以下の場所に設置されています。1両目運転室、今の場所だよな、今いる場所で。5両目後部デッキ、これ2人で行かなきゃいけないのか別々に。で1両目運転室は今いる場所だから5両目に1人で向かわなきゃいけないんだね。どっちかが起動する場合は専用磁気カードを後部デッキ側の装置に使用します。でこの段階で運転室と後部デッキ両方の電源が入ります。あ、磁気カードってあそこか。フックショット取った場所、5両目後部ってあそこか。磁気カードどこにあんだよ。レベル2、後部デッキ、後部デッキコード入力。後部デッキ側装置にコードを入力し、ロックを解除します。入力が終了すると、運転室でのコード入力が可能になります。おいおい、磁気カードもコードも持ってないぞ、どっちも。で、レベル3、運転室コード入力。どうにかなんのかな。運転室側装置にコードを入力してロックを解除します。以上を終了させると手動ブレーキが使用可能になります。ややこしい。まず磁気カード手に入れる必要あるよな。専用磁気カード、それを5両目後部のところに使ってコードを入力して、次は運転室でもコードを入力する。そういうことね。これ時間制限とかあったりすっかな。どちらが残りますか。うわ出た。普通に考えたら5両目に移動する人の方が危険だよね。じゃあビリーに行ってもらおうかな。レベッカが残って、普通に考えたらだけどね、何が起こるか分かんないけど。あ、てか磁気カードっぽいの今落ちてたな。俺が後部デッキで
ブレーキ制御装置を解除する。うん。その後でブレーキを動かせ。いいな。わかったわ。あ、ん？なんだ。気をつけて。あら。あ、ちょっと心開いてきたじゃない。で、あ、時間制限ある。で、これだよな。どう見ても。磁気カードを取ります。